ソのコンディションが良くなってきた。これだけ風も健やかに吹いてる。これぐらいはもう飛ぶよ。ああ、そうだったね。見事なスターマインでした。あ、見えるね、あれは。だって向こう側何？島の側にある。向こう側。
レインボーシロップ。